やば、一瞬でめっちゃ来た。ね、やばい、ここ染まってる。染まってます。みんないますか？みんないますか？私はちょっとホワイトで、バレンタインで何もできなかったので、ホワイトデー配信をしたいと思います。ちゃんともう物は用意してますから。あのね、そう、ちょっと皆さん聞いてください。いるかな、みんな。そう、あのね、バレンタインの日に仕込んでたものがありまして、私は、はい、あのバレンタインの日にやろうと思ってたものなんです、仕込んでたものなんですけど、やるのを忘れてまして、でそれをホワイトデーにやると、まあできるのは明日なんですけど、じゃじゃーん、これ見て、もうさ、みんなのためにあるようなものじゃない？これ型、チョコの型です。このペンライトの型と、この内輪の型、ほら見て、大好きとかピースしてとか尊いとか、ちょっと読めないけど、これ指さしての型、やばくない？すごい激アツじゃない？あれ、どっか行っちゃった、もう一個、あったあった、激アツじゃないですか、これ、激アツじゃないですか。まああのチョコ流し込むだけなんですけど、明日ね、ブログだから、そう、明日ブログだから、あのブログのね、写真でこちらを載せますので、まあ多分ショールームでもやるんですけど、すごくない？これっていうのを今から作りたいと思います。もうね、チョコは用意してます。でもこれ時間との勝負だから溶けちゃうんよ。ちゃうちゃう、間違えた、固まっちゃうんだよ、チョコが。そう、なので今から作りたいと思います。でも普通にさ、なんかチョコ作るのってさ、普通にもうかたどってある板チョコをさ、溶かしてまた違う型に入れるだけだよね。普通にもう作っていきたいと思います。もうこぼしたら終わりなんですけどね。はい、今ね、ちょっとあのこのバレンタインホワイトデーの時期になるとチョコを作るじゃないですか。いや、いつもチョコ溶かすのをもうね、失敗してたんですよ。チョコ溶かすだけで、チョコ溶かすだけで失敗してたんですよ。マジ焦がしちゃうし、なんかあの電子レンジでやると焦がしちゃうし、で湯煎でやると水入るしみたいな、もうね、最悪でしたんですよ。でもなんか今日やらなきゃと思って、で時間なくて、やばい早くしなきゃとか思って、目分量で電子レンジしたら一発で成功しました。あ、ホワイトチョコじゃないです。でも固まっちゃうので、これもう入れますね。え、これさ、こぼしそう、めっちゃこぼしそう。本当はさ、見せながらやりたいんだけどさ、絶対こぼすんだよね。ひょっ、いけた、いけた、いけましたよ皆さん。あ、全然見えないね。しかも長い、これこれさ、ペンライトだからさ、長いんだよね。ちなみに問題、ででん、このコップにはチョコが、板チョコ何枚分入ってるでしょう。タクチクタクチクタク、ね、やばい、多い多い。え、ちょっと待って、むずいむずいむずい。本当にね、作るの向いてないんですよね。パパ、
あのね、パパは料理作るのうまいんですけど、ちょっと岩はうまくないんで。あ、来たんじゃないですかね、これ。来てないですかね。おおおお、いいんじゃない。初めて、何気初めて作る配信ですね。お、見えて、見て、見えない全然見えないです。しかもあれ、チョコペン、チョコペンのさ、色付きのやつ持ってないから、このさ、文字色変えたかったけど変えれないっていうねやらかしてるよね、だいぶ。普通だってこういう感じじゃん、こうホワイトチョコとピンクチョコと普通のチョコを混ぜ合わせて作るものじゃないですか。でも茶色しかないです。すいません、茶色しかないです。このチョコを用意してる時に気づきました。でももう買いに行く時間もないので、まあ全部チョコでやりますよ。ちょっと今日ユアが喋ってる配信なんですけど、お、これ一発でいける。おー、いいですねって思ったけど、これさ、これさ、あれじゃない、これさ、ちょっと待って、ちょいいや、じゃ黙々と、あ、裏からなら見える。ほら、ペンライト、ペンライト見て、見て、みんな、ほら、ペンライト、いいですね。みんなにさ、郵送で送れたらいいのにね、チョコ。まあ無理なんですけど。え、これさ、ちょっと見えるかな、ちょ、見えないよね。あ、持てばいいんだ。このさこのさ、型からはみ出てるやつさ、絶対このまんま固まるやん。やばいやん、やばいやん。竹串とか持ってないやん。え、ちょっと待って、何も考えずにやってた。ちょっと待って、ハートのペンライトが欲しい。ハートのペンライトいきます。何も見えないんですけど、何も見えないんですけど、見せることもできないっていうね。見えますか裏からのが見やすい。あら、ハートのペンライト入れてます今。これですね、こちら、このハートのペンライトにチョコ入れてます。むずい、むずい、きた、入れてますよ。あー、きれいきれいきれい。あ、これちょっと力作ですね。ちょっとね、型に入れるのも向いてないので、これは力作です。で、星ですね、星、こちらの、ほら、ハート見て、見て、できてる、できてる。これ星いきます、星。え、マジ、もう今回初めてと言っていいレベルでチョコ溶かすのに成功したのではい、いつもね、焦げちゃうんだよね、電子レンジ。なんでだろうね。時間、ちゃんとさ、説明書通りやってるのにさ。あ、やばい、多すぎた、多すぎた。来ましたね、じゃーん。見えないんですけども、見えます？ほら、これペンライト長いでしょ。ちょっと一旦ね、3個4個にします。次、まあ30分しかないんですけど、次ね、こちらです。こちらを、イエイ、サムネ大事。 YouTube でもサムネ撮影あるでしょ。大事大事。はい、こちらに入れていきたいと思います。イエーイ。あと20分、やば、あと20分だって。じゃあ、このね、大好き入れようと思います。本当はこれね、あの棒、チョコ棒、あ、違う、なんか竹串とかのやつを入れるやつなんですけど、まあちょっと竹串もないのであ、見えない見えない、
竹串もないので OK。 マジ何年ぶりって感じなんだけど作るの。ね、懐かしいよね。なんかさ、小学校の時はさ、あの家の近所の子からさめっちゃもらってさ、で友達から学校でこっそり渡して、あやばいこれこぼれる、あやばいでもいや先生にはねあげるタイプじゃなかったですね。あ、行きました行きました、見える、あ、ホワイトチョコナイス。ちょっといやホワイトチョコ好きじゃないんで知ってる？ホワイトチョコってね、あ、雑学いきます。ホワイトチョコってね、あのお医者さんが一番食べないでっていう食べ物ランキング1位だそうです。だから食べてません。ホワイトチョコが一番体に悪いんだよ、何よりも。次トートイに入れてます。ていてえていてえ、まあまあまあいいでしょう、こんな感じでいいのでは。ではでは、時間がないんだよね普通に普通にね時間がないのよ。あ、いいですね、ごめんねみんなコメント読んでなくて、ギフトも検事ってあげるかも、あ、間違えた、え、びっくりした、チョコこぼれてるかと思った。え、ホワイトチョコ食べながら見てるの、あ、間違え、ん、食べながら見てるの、ダメだよ今すぐやめなさい、危な危な危な、間違えた間違えた、いやピースして、でもチョコ結構あるからいいや。チート、ギフテッド、アラマズボンテ、キンキ、キンチテ、アキラカモンテ、反則、異次元、この世のもんではないです、メリゲ、それ聞いて泣いて、えい。おお、まあ、ただ入れてるだけの配信なんですけどね、これ。ちょっとね。あ、ちなみにみんな、板チョコ何枚クイズ答えた？見てないんですけど。正解は3枚でーす。ゆあが、あの、なんか、3枚、3枚だけ分裂されてたのでチョコの並びが、その3枚を取ってきました。明日はゆあのブログの日だからみんな見てね。オッケーオッケーオッケー、ちょ、黙々と作ってますけどこれ取りだか大丈夫そう、ほら3個目です、ちょマジでこぼれそう、ちょピンピースしていきます、ピースして、え、レン発表された、え、見てないんだけど全然見てないんだけど、え、後で見よう、公式で見れる感じ、公式で見れる感じですか、そちらは。このね、あるある、この余ったチョコを食べるっていうね、ありがとうギフトこれさみんな楽しいですか、あのね本当にみんなにあげたいんですよこれ、あげる人いないので、まあ同期の子にあげようかなと思ってるんですけど、まあ明日会う人しかあげれないんですけどね、明日会う人って言っても誰がいるか知らないけどココハはいるはず、ココハはきっといるはずなんですけど、え、めっちゃね、ちなみにめっちゃ綺麗、ムラなくて、え、ごめん大きい声出したすいません、あとね最後トントンしないとね、トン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 、かゆ、清楚ですか今日、涙袋とノーズシャドウと口紅しか塗ってないです、危なー、
け、これ地味に余ってるんですけど地味に、あー危ない、地味に余ってるんですけど、いやこれは余ってるに入る、見えないか、いや余ってないですねこれ、いやかき集めたらありそうだけど、ないに等しい、いや一応入れるか、一応入れますね、キュンに入れます、キュン、キュンをずらしたら東急ハンズ、あそういえばみんなさ、あのメールの返信とかショールームでもいいけど、あれトーク会の、トーク会とか握手会の服装教えてね、何着てますって、絶対かぶってる人いるけどね絶対かぶってる人いるけどね、紺のベストにジーパンですみたいな、で黒色の帽子をかぶっていますとか、いそう、あメガネをかけてますとか、ガンダム T シャツ着ていきます、河村塾 T シャツ着ていきます、ゆあちゃんのチケホル持っていきます、やばい、チョコが、チョコがないよ、板チョコ3枚じゃね、ちょっと足りなかったですね、着るのかこれは、ちょっと汚いですねこれちょっとのね、何完成したところをね明日見せれると思うので、えびっくりした、チョコ取れたかと思った、はい完成完成です、じゃーん、見えない、全然見えない、あ見えるこれ、裏ちょっと裏見せたいけど、あ裏みんなスクショして、完成でーす、みんなに抽選で、12345678999名様にあげますデュアが届けに行くよ、朝起きたらあると思います、枕元に、はい、ゆあちゃんクッキングでしたゆあちゃんクッキングでした、はい、どうでしたかどうでしたか皆さん、全然コメント見てないんだけどね、あこれ余ったチョコレート、ほら余ったっていうかないんですけど、ないんですけど、この側面についてるチョコがね、あ結構側面を取ったらあるかも、ちょっとね一つあんま足りてないからチョコレート追加します、もうね冷めている、冷めてるっていうか、あの熱がないので固まってきてますねチョコが、はい、イエイ、ありがとう、まあ、手作りですね、あ、みおまるさんにあげる、え、でも合わないってか、そもそも手作りがあんま嫌かもしれない、わかんないけど100均もう売ってないと思うけど、そう、もうねこれ見た瞬間ゲットしました、そしてですね、じゃん、可愛くないこれ、ジッパーなの、え待って、あ違うあれちょっと待って、ねえ違うじゃん、でもこれね、このチョコとホワイトチョコの入れ物があるんですよ、これのめっちゃ可愛くないこれ、まあこれにチョコが入るかって言われたら入らないかもしれないんですけど、ちなみにこの中には私の、あびっくりした、余った
チェキがあります。余ったチェキ、これ見せていいか分かんないからあれなんですけど、こんばんは、こんばんは。こぼれるやめて、こぼれるやめてください。今までの傾向なのか、こぼさなかったよ一回も。褒めて、イヤが成長したんですよ。何何、なんでチョコのトレイで笑ってるの。え、そうだよね、言ってたよね、制服の目初めて、ゆあちゃん。そっか、ゆあちゃん、え、制服の目も初めて、ゆあちゃんも初めて。料理で事故るの、そうなの。いやでも事故ってないんだよ私、はい。フラグ立てないでください。え、みんな合ってる、3枚です。あ、そうだね、そうだよね、会場にさグッズあるんだよね、知らなかった。そしていやスカイエキスポの場所を今日知ったっていうね。あと、ありがとう。それな、それな、こんにちは。あ、後からチョコペン書けばいいのか。え、明日までに買えるかな。いや買える買える、全然買える。売ってるかな、売ってるよね。え、後から書けるよねこれ。いや書けますよね、ずっと書けますよね。うまくいってます。ガンダムの武器じゃないです。動画変えて見せてください。え、見せれるのかな。衣装の一部ですとか言って、あ、ムバメでも送る、うんうん、ムバメでも送ります、写真いっぱい撮るので。マーカーで塗る。それな、作るというより入れてるよね。イエーイ。え、そうだよ、レンジで溶かすんだよ。え、本当にそう、本当にそうだよ。まあまあ、読み壇上じゃ欲しかった、でもない。でもない。え、てか今日ストレートすぎん、髪の毛。ホワイトチョコはね、ちょっと私苦手なので。え、高校はねあったのか、なんかなんだろう、なんかあんまりそのバレンタインを大事にしないタイプなので、なんか小学校の時はめちゃめちゃ周りが作ってたからだけど、雑学知らないですか皆さん。え、知らないの。いや知ってると思ってたんだけど、ホワイトチョコよくないよ、菓子パンもよくないけど、かゆ。結婚してみやまるさんとするのでお断りに。リップねしてるけど、いつもと全然違うリップです。え、ねえ最悪みたい。リップが削れたから塗る、最悪なんですけど。なえた、ほら見える。見えないか。なえました、これラメ入ってるんだよ。なえました、マシュマロありがとう。やば、今何時、54。危な、ゆっくり読みすぎた。てんちゃんチョコもらえた男子、いや、あのちなみに私渡したことないです。あのね、普通に渡したことない、幼なじみですらないですね。幼なじみというか家が同じなだけなんだけどさ。ね、あさってあるね、やばい固まってる。てかそもそもない、そのゆあの小中は、高校、高校はなんかバイキングしてたな。小中は本当になかったですね、その渡すっていう文化が。
めっちゃ固まってんだけど。家庭科得意じゃない。あ、いや、なんかでもあのなんか自分でオリジナルの料理を作るみたいなやつがあって、その時になんか嫌のやつめっちゃ美味しいって言われましたね。まあただのあの四角いチーズに四角いチーズにベーコンと、あ、四角いチーズにベーコン巻いた、あ、ベーコンじゃない、あ、ベーコンか、ベーコン巻いただけのお肉なんですけど。いやちゃんね、やってたよね写真。あれびっくりした、当たるんだと思って。読み男女だったらやばいね。あごし会の髪型決めてるやん。え、そう、イベント乗らないタイプ。だから本当に今年のバレンタインも何もしてないし、今年のバレンタインはあれか、そもそも学校なかったですね。そもそも学校なかったです。やばい、時間がない。え、イワちゃんに会うために白髪染めてくれたの。いいのに、染めなくてもそのままの、そのままでいいのに。え、みかんじゃ祭り外れた？あーちゃー、あーちゃーじゃん、あーちゃー。友チョコもなかった。小学校あったけど友チョコもねなかったっすね。本当に周りは、周りてかそのあれ、ハンドボールでの違う学校の子たちはなんかみんなしてたけど、嫌の学校はなかったね。あ、壇上を、ちょ待って、危な。あと3分でした。壇上を筋トレ頑張るの。ココハちゃんにチョコあげたいと思います、明日いたら。そうだよ。危な、壇上読みます。壇上、壇上を読み、壇上読み、壇上。13位の方、イヤが書いた花束持ってるクマちゃんの方。12位の方、イヤが買った、え、てかなんか、あ、そっか、でもない。12位の方がイヤの描いた猫が空にいます。なんで空にしたんでしょうか。11位の方、イヤが描いたガンダムとコジコジと宮丸さんのアバターと宮丸さんが描いた違う、ちょっと長いな。ちょっと長いな。10位の方で、やだ、イヤのピクミン。9位の方、イヤが描いた白象の方。8位の方、イヤが描いたパンダの方。7位の方、お、イヤの缶バッジとチケホル届いた、つけてきてね。6位の方、あ、ゴルフしてる。ゴルフしてる。5位の方、イヤが描いた青い黒の方。4位の方、イヤが描いた歌舞伎の方。3位の方、イヤのオーディションの方。2位の方、ゆうねさんのアバターの方。1位の方、アンズさんのアバターの方でー。やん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 。今何時？危な、あと1分だって。危ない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 。じゃあみんなに抽選であげるので待っててね、待っててね。ね、イベントごと大事にします。ちょっと大事にします。みんなあさって会おうね、あさって会おうね。制服の目の手紙より確率高いですね、確かに。応募先は私のメールで。